シーワリのおばちゃんだよ。いい子だね。もらってよかった。やわらかいね。ああ、やわらかいね。可愛いね。いい子だね。重いらしい。美味しいよ。ああ、ごめん。ごめんよ。だから後にしたら伝わる。いやでもこっちも物持ってる。本日もご視聴いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタンもぜひよろしくお願いします。じゃあね、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。ストーリーも見てください。ショートストーリーの方が伸びてるよ。本編もよろしく。